秋の折りたたみミニベロ輪行旅デイ3終了でございます。本日はですね、タッピ崎にあるホテルを出発しまして、青函トンネル記念館行って、その後タッピ崎灯台見て、階段国道ですね、国道339号の階段国道降りまして、でそこからはひたすらですね、海岸線走って JR の津軽線、今ちょっと普通区間になってるんですけど、三厩駅から一つずつ見ていって、最終的に新幹線の駅があります奥津軽今別駅ですね、そこまで走りました。でそこから北海道新幹線乗りまして、木古内まで、移動です。青函トンネルをくぐった感じですね。で木古内から函館までまた自走しようと思ったんですけど、天気予報見たらですね、函館が風速9メーターなってて、しかも向かい風だったんですよ。なのでこれはちょっと無理だなと思ったので、そもそも、タッピーから走ってる時に追い風だったんですけど、ものすごいスピードで走れたんですね。ということはこれ逆に向かい風だったらすごいことになるだろうなっていうのは予想できたので、今日ちょうどですね、低気圧が北海道と青森の間を通っていくような天気予報になってたんですよ。なのでそれの関係で風が強かったんですけど、雨降らないだけマシっちゃマシでしたけど、そんなこんなで函館すごい強風だったので、木古内からですね、函館まで走っている道南いさぎり鉄道っていうローカル線があるんですけど、それに乗りまして1時間ぐらい揺られて函館まで移動してきて、で函館駅からホテルまでちょっと自走したという感じですね。で明日はですね、ここ実は函館駅より五稜郭駅の方が近くて、 JR のその五稜郭駅から特急列車に乗りまして、森駅、いかめしで有名なところですね、まで移動します。で森駅から亀田半島っていうのがあるんですけど、こっちに北海道駒ヶ岳が一番上で、一番下が恵山っていう山なんですけど、亀田半島っていうのがありまして、これシムカップさんの動画で知ったんですけど、すごい風光明媚な場所なので、そこを走ってみたいと思います。森駅から亀田半島の一番先端までが大体70キロぐらいあるので、それを明日は走ってみたいと思います。その恵山にあるホテルで明日は泊まる予定です。もうこれも予約入れてあります。明日はね、南下するんですけど、明日南風なんですよね。強くならないことを願います。今のところ予報では3メーターから4メーターぐらいということなので、ちょっと辛いかもしれないですけど、明日になってみないと分かんないです。ということで本日もそこそこ充実した一日でございました。いや、かなり充実したな。青函記念館でのケーブルカーで下に降りていったら、あれは最高なアトラクションでしたね。あれは皆さん乗ってみた方がいいと思います。ということで、明日もまたよろしくお願いいたします。